私は。ねえねえ。うるさいうるさいうるさい。なんで？うるさい。うるさい。静かにして。やだー。ちょっとうるさい。静かにして。なんで？静かに。なんで？こんばんは。いやー、見て。こんばんは。今日は。いやー。怪獣中村テンションの高い中村舞ちゃんと一緒に配信しております。なんでなんでって、私が11時に配信するって言ったやん。なんでなんでって、何なんで11時に配信してんの。もう1時間意味わかんない。ちょうどいい時間だから11時が。マジかよ。今日舞ちゃんちょっとテンションおかしいんで、あの気にしないでください。意味わかんねんだけど。そう、今日はね11時から配信しております。ちょ、邪魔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 。そうなんだ。そう、邪魔邪魔。配信せんでいいの。うん、するよ。何時から。30分。11時、うん、30分休憩するの。舞ちゃんね、目が今バキバキなんですよ。舞ちゃんどうしたんだって。怪獣って言われてるよ。ひどいから。ちなみに今日私の家です。なんか勝手に押しかけてきたんです。さっき押しかけてないよ。違うよ。なんでそんなこと言う。押しかけて違うよ。うるさい、黙って静かにして。ひどい、押しかけてきた。一方的に悪者みたいな言い方しちゃってさ。割と一方的に押しかけてきてる。本当にありえないんだ。いけ、寝転んで静かにして。え、静かにして、寝転んで。なんで。マイキューどうしただって。ほらマイキューなんでこんなテンション高いの。マイキューはね、ちょっと寝ぼけてるから割とテンション高いです。ふーん。そうですか。そうですよ、押しかけてます。ということでね、今日はこういう感じでちょっとあの普段とは違うんですけども、普段とは違う寝ぼけな感じで。漢字が読めん。え、文字が読めん。どういうこと。文字が読めんのよね、今。メガネしとる。目が見えん。メガネしとる。メガネしてない。コンタクトは一個もしてない。見てください、今日の私の髪型。きび団子。そう、きび団子なんですよ。でもね、本当は座って配信したかったんだけどね。うん、座って配信していいよ。じゃあ座って配信しよう。なんでうるさい、もう本当にうるさい。どうですかね、きびだんご。今日はきびだんごフェスというフェスにね出演してきたので、きびだんごフェアでございます。どうでしょう、だだっこ。そうなんです、マイキューね本当にね裏では結構だだっこなんですけど、今ねそれがね出てますね。配信する。本当にするよ。この後、この後どういうテンションでするの。こんにちは、中村舞です。愛媛県出身です。皆さんはじめまして。初めましてってするらしいです。そうよ。マイキューあれ見せてあげて、ゴーグル。マイキューは今日メガネを忘れたので、ゴーグルをね、土入りのゴーグルを持ってきたんですよ。見せてあげて。いや、はいじゃないよ。はいじゃないね。もう無理よ。しかもね、ちょっと寝るね。え、寝るの。おやすみ。写さんとくわ。なんか変なもん写ったらやばいし。変なもんって何。私のことを変なもの扱い。こうやって隠したか。念とってお願いだから。なんで寝たらなんかバーンされたら嫌じゃん。起きて起きて。痛い痛い。今日疲れてるのかもしれません。無理無理、ガチで無理。気分悪い。フェスがあって楽しめました。ありがとうございます。え、本当に寝るの。うん。なんで。起きとるよ。あ、起きとる。今日どうだった、きびだんごフェス。フィールネオさんに呼ばれて。きびだんご美味しかった。ね、美味しかったね、きびだんご。美味しかった。今日はね、差し入れでフィールネオさんからきびだんごいただきました。まいちゃんは一番可愛い生地のイラストのきびだんごを食べてました。どういう顔今。ん、生地の顔。ほんまに。ねえねえ、とって私のベッドで。でも今日このベッド寝心地よくない。眠たい。なんかベッドのこの枕がいい感じ。そうなんですよ、これ高い枕だったんで。もう2人でも入れるよこれ、ほら。でもね、このベッド舞ちゃんからもらったベッド、ネジとかいっぱい抜けたからめっちゃギシギシ言う。うん、沖ちゃんのベッドギシギシ言う。ありえない。いや、元は誰のベッドやね。
自分のベッドやん。いや念取ってほんまに。起きて。起きてるよ。みんなのコメント見よう。割と首痛そう。そんなことないで。ギシギシ。にゃん。コメント返信してる今。うん。なんかニヤニヤしてるところ、ニヤニヤしてんじゃねえや。なかなか今日は珍しいマイキューですね。何が？ん？今日のそのテンション、何テンションそれ？ちょっと疲れたテンション。ちょっと疲れてますね。で目マジで目が見えんのよ私。コメントのあんまり。ちょっといかつくなってしまうけやめて、起きちゃ呼んで。え、なんか花火？なんか打ち上がってる。ありがとうございます。見た夏は遠い夢の中、空に消えてた打ち上げ花。ありがとうございます。びっくりするわ。まあ、フィオラムってなんかちょっと違うように映りますよね。わかる。まいちゃんは、30分ぐらいしたら配信するそうです。その予定、はい、30分後。ちょっと30分一回寝るわ。寝るの？まいちゃんね、ちょっと今眠いからテンションおかしいんですよ。今日移動ね、車だったからね。ね、岡山まで意外と長くない？車で行ったら長い。2時間、2時間半とかかな。え、寝るの？寝たらいけんの？いや寝てもいいけど、なんか怖いな。なんで？いやなんか怖いやん。意味わからん。そこで念取ってください。そこで念取ってください。うん、わかった。いや、そこで念取ってください。わかった。痛い。なんなん普通に。前ガチ痛いんだけど。いや、なんでそうやって画角に持ってこようとするの？違う、私だけ映りたいんだけど、舞ちゃんが近いんや。なんか近くないですか？うん、近い。あ、え、私の顎関節症の音。ダメじゃないその音。こう指が挟まるかゲームしや。痛い。噛まれたんだけど。なんで？なんで今噛まれたの？痛ー。意味わからん。今の2万円のタワーだった。ありがとうございます。とうとうさんありがとう。あとでお礼しよう。2万。そう、なんかあの花火。でもこの季節に花火ってなんか珍しくない？まあ何月？10月。10月。ありがとうございます。なんかじわるね舞ちゃん。顔？うん、変？変じゃないよ。今日意外と花火大会してるとこあったって。秋祭りじゃない？あ、そういうこと。うん、秋じゃもん。じゃあここで一句。秋だから、秋だから花火もあるよ。花火もあるよ。秋祭り、秋祭り。なえちゃんすごい。どうやったら、なに、どうやったらそうなるのってコメントある。全然そうなんです。やめて。喋れてる日本語。もう私に質問しないでください。今日ちょっとねテンションやばいですね。うん、まあでも寝たら多分あのテンション低くなるんで、寝起きはテンション低いんで、多分舞ちゃんの配信が始まる頃にはテンション低い配信になってる。おはよう。 V E G ATV って入るわ。なんて言った今。ちょっとすいませんね、寝転びながらからの配信で、うん、でもね急に来たんですよ、あの私の家に。だからあの私の部屋もね、こう2人分が配信できるスペースがなくて。まいちゃん配信しないのって言われとるよ。配信するよ。もうなんでみんなこんなこと言うの。30分後にねします。いや私ポコと遊んでるから。ちょっと待って、触らんとってね。
ポコちゃんと触らんとって。ポコが私のこと見てるんだよ、ね。あ、本当だ。ポコ出てきた。やめて。ちょっと開けないよ。開けてないよ。開けんだよ。ポコ。ケージの外から。そう、押しかけ球なんですよ。私ね、全然部屋とかね準備してないから。違うよ。なんで？ちゃんがいつもは掃除しないから無理とか言うくせに、今日はまあいいよみたいな。いやいや、まあいいよって言ったわけじゃないよ。ただ押しかけがすごかったから。ほらポコが出てきた。あー、ポコ出てきた。だからね、汚いからね部屋が。可愛いでしょ、ポコちゃんとマイキューが見つめ合ってます。お触り禁止ではないけど、私も配信してるから、しかもね、スマホ手持ちだからね、怖いじゃん、ポコ踏んでしまいそうね。そういうのが怖いから。ポコちゃんはねちっちゃいからね。え、ちょ、開けんだよ絶対。開けてないよ。ポコ出してって言っとる。出してって言っとるけど、うん、かわいい。ポコ久しぶりに見た。前に奥ちゃん部屋に入れてくれないって愚痴ってた。そう、よく言われますね。え、そうよ、奥ちゃんね、なんかね、ちょっとおきちゃんルームの皆さん聞いてください。おきちゃんね、おきちゃんの部屋に行っていいって言ったら、私部屋汚いからとか言うんですよ。汚いからって。うん、まあ今見る限り牡蠣が落ちてるぐらい。いや、それ人形ね。違う、あのね、生ゴミとかで汚いわけじゃないんですけど。あー、もう触らないでねえ。もうね、ここにおって、ずっと私が部屋掃除するまで、あの動き回らない。もうどっか行きましたね。まあそんなわけで、あの岡山、今日岡山でフェスがあったんですけど、その岡山のフェスからね、まあ、何時ぐらいかな、6時ぐらいに終わって、で車で帰ってきたんですよ。7時半ぐらいに帰ってきたんですけど、でも眠くてテンションがやばくて、そのままね、眠いテンションのまま私の部屋に来たので、押しかけでね、押しかけで来てしまったので、ちょっとそのテンションですね今。マイキューは珍しく、まあちょっとマイキューがいない間に私の髪の毛の紹介をして、こんな感じで。すいませんね、このベッドから失礼します。今日はありがとうございました。ペンライトとかすごいいっぱい見えて嬉しかったです。楽しかった。何？いや、な、何？おきちゃん、え、何？判決どこか4分の3決ぐらいだよ。ねえ、やめてよ。お尻出とったね、ごめん。おきちゃんめっちゃお尻出てるよ今。もううるさい、やめてよ。そんな、なんで判決とか言わんとって。頭隠して尻隠さずっていうね。ほら、みんなが言うやん、判決って。違うってちゃんと言ってあげてよ。いや、割とお尻なんだよ。めっちゃお尻出てた。お布団からね、お尻が出てたっていうね。まえちゃん後で後悔するよ多分。今何時？今ここに11時13分。本当だ。この時計良くない？寝るの？いやー、何？全血？全血は全部出てるじゃん。やめて、私のルームそういうの禁止だから。やん、触らないで、痛い。触らないで。あ、なんでそんなことすんの。何もしないじゃん。今日楽しかったねフェスね。うん、きびだんご、きびだんごフェスね。結構ね、楽屋とかではアンピーをね、うん、あのお決まりで囲ったりとかしてね、楽しんでいきました。おきちゃんはアンピーのことが好きすぎて、うん、アンピーみたいなずっと言ってます。アンピーってなるよね。アンピーさ、行きも帰りもなんかちいかわのなんていうの、ブランケットとネックピローつけて、
もうちいかわになってた。なんだもう朝かと一人こつ焼けたパンに、ね、寝ないでちょっとびっくりした。焼けたパンにバターぬりぬり、焼けたなんとかなんとかなんとか生、アッピードラさんに来たかいね。アッピードラさんっていうかもう一期生からの人気も高い。顔が熱い。眠いんやろ。眠たいね。でも寝んとって。なんで。いや私の配信に映ってるから。配信に映したの起きてんじゃん。いや違う、もうここでするってなったら映るんだって。やめてよ。でもまいちゃんとあと15分だったらするんじゃろ。そうよ、起こして。え、ダメ。あ、じゃあちょうどいい。私のねこの新しい目覚まし時計を使って起こしてあげよう。このね、ちょっと気持ち悪い。これでね、ピノあるじゃん。ん、ピノ。あ、ピノあげようか。11時半に目覚ましをセットして起こしてあげたいと思います。いや寝るならもう早寝たら。じゃああと15分しか寝れんけん。マイケルさん今携帯見てますね。はあ、いやーん、そこで寝ないで。私の足元で寝てます。やめて。ねえそこで寝ないで。うるさいな。ここで寝て、枕使って寝て。うるさい。ポコ触らんでよ。おきちゃんち行ったらいろんな規制があってさ、悲しい。違う、規制じゃない。まずはなんか勝手に寝ないで、ポコは触らないで。規制じゃないって、私が配信しただけやん。この枕で寝て、こっちねえ、うん、マイキュー、何ここで寝てよ。来てほしいのかい。うん、そういうわけじゃない。うん、そういうわけじゃないって言った。そういうわけじゃないけど、こっちの方で、あ、足よりは頭の方で寝てほしいね。私のベッドね、ネジが4本ぐらい抜けてるからめっちゃうるさいんですよ。これさ、あの私があげたベッドを使っとる。そうだよ。これ私ふーさんからもらったベッドなんよ。そうなんや。じゃけ3台続く、もうね多分長いんよねこのベッド自体が、歴が。ふーさんからもらったベッドやけさ。そう、しかもふーさんも捨てとるベッドをもらってるけんね。もうねやばいんですよ、ギシギシが。やばくない音ね。いやそろそろ新しいベッドが欲しいんだけどね。うん、白で合わせたの私と。うん、今日はね中はね黒なんだけど、中のやつがあまりにもピチピチなんよ、服が。ちょっと恥ずかしいけど上着着たまま、ちょっと行儀悪いけど。そう、このベッド、アイドルが3人寝てきたベッドなんですよ。誰、もう一人。一人、ふーさん。あ、ふーさんね。ふーさんと私と。私のことアイドルだと思ってないってこと、もしかして。そんなこと思ってないよ。じゃあ何だと思ったね。違う、誰だろうって今純粋に疑問が。いやベッドは買うのはいいんだけどね、捨てるのがもう大変なんよね。寝とって。ん、寝ないで。寝てないよ。寝ないで。もううるさい。寝とって。ちょっと仮眠させてよ。ダメだって、私の部屋で仮眠させて。なんで。なんか寝たら嫌じゃん。こっち見て。はい、二重チェックして。うるさー。いい二重だよ。結局寝かせないの。うん、ちょっとなんか寝かせんの怖い。やめて。やん、何すんのよ。あと10分だって。え、この世が。いや違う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 、まいちゃんが配信始めるまで。すごい優しい人がいるもんだね。そうだよ。
かハロウィン CP みたいなの出てきたテロップに。何？きびだんごが痛い。ちょっと髪の毛はあ、ほどいたらやるんだ。いやー触らない。ほどいてあげるか。うん、ほどいてくれる。あっ、いや、やめてよちょっと。これね、すごいピン止め、ピンの量使ってるけどね、1本でしょ。いてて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 、いてててて、いて、ちょっとうるさい。痛いんだって。黙って、静かにして。いてー、痛くないじゃろ、そんなに。2本目。いてー、痛くないじゃろ。痛い、静かにして。いて、いてー、はい、はい、3本目です。今日のね、岡山のフェスで使ったピンの数。いてて、いてて、痛い痛い詐欺じゃん。いや本当に痛いんだって。で、え、これなんだ。痛い。分かった、ちょっと待って。痛い、ちょっと静かにして。うん、うーん、うーん、はい、痛、鬼やな。よ、まだこれで4本。はい、かわいい。これ何が、はい、5本。終わり。え、ほんまに痛い。もう一本取る気を せた。ちっちゃい三つ編みになりました。こっちは、え、なんかここにいっぱいついとるよ。なに、なにが、にゃん、いた、取れる、痛い。ねえ、大げさなんじゃって。痛い、いつもさ本当に痛いもん。はい、はい、いやー痛い。嘘つけ。本当に、なにこれ。耳のやつ歩くの。あ、 ASMR のやつ。 ASMR のがある。あ、そう、 ASMR 用のマイク使ったことないけど、昔買ったんや。そうなの、うん、痛い。ショールームで使えるかなと思って。痛い。はい、はい、みなさん、アイドルとはね、ライブにめちゃくちゃの髪の毛に負担かけてるんですよ。痛いですね。あいてててててて、いてててててて、いい感じ。はい、はい、ありがとうございます。あれ、あと1個は、あ、ないわ。あ、もう疲れた。これでラスト。ちょっと邪魔、重い、重たい。ゴム取ってもらってよろしい。こんなにもピンが取れました。ねえ、ゴム取ってもらってもいい。痛い。なんでそんな、ゆっくりよ。そう、このままね、取って、何？ゴムがどっか行った。え？じゃあほぐして、髪の毛。注文の多い客だ。美容師さんごっこみたいになってる。これはね、ハサミで取ってもらうよ。あー！うるさい！痛い！痛い！うるさーい！痛い！ハサミない、ハサミ。ハサミさっき置いたやん。どこに？あの、あそこ。取ってくるんだ、マイキュー。あのね、メイクさんのゴムはね、普通のゴムじゃないんですよ。怖っ。ちょっと刃物危ない。ちょっとコンプラ、髪の毛怖いんだけど。ちょっと待って、集中しないと髪も切っちゃうから、ね、あのハサミでしか取れないゴム使ってるんですよ。これ集中モード。あれ、切れん。これね、私一人で取るときいつも自分の髪までめっちゃ切ってる。取れた、うん、はい、取れました。やったー。ほぐして、あ、痛い。ほぐすのまま優しくして。ねえ、怖いねえ、なんなん。こっちもあと6分だよ。
はい、じゃあこっちもお願いします。チラッと見えてる。取れて。はい。え、もう取れたん？ちっちゃいゴム。あ、ちっちゃいゴムね。もう一個の。怖。この頭蓋骨の近くに。はい。え、なんかいろんなところに飛んでいかんかった今。ゴム。取ってない。はい。あ、頭が軽くなりました。これで全部で、ね、以下のものすべてを使って、ねえ、ちょっと折り方。折り方が雑よ。以下のものすべてを使ってやっております。まいちゃん、あと5分したら始まるよ。マジ？うん。はあ、え、ちょっと怖い。ちょっと服が痛い。あ、ごめんごめんごめん、痛い。え、何するつもり？ちょっとやめてよ。何しょん？ねえ、何しょん？やめて。変なことしてます。変なことしてないよ。うん、いや、何しょん？何ごっこそれ？グラビアごっこ？何？何？露出鏡？やめて。何しょん？痛い。なんだか大変だね。ねえ、本当に。まえちゃん、あと5分したら始まりますよ。分かった。うん、始める。5分後にね。5分後にしない可能性の方が高いですね。するよ。ねえ、そっちでねんって。そこでねんとって。もう、おきちゃんうるさい。あっちでねんって、こっちでねんってって。もうどこで寝たらいいの？結局はここで寝て。マックや。もうめんどくさい、めんどくさい。おきちゃんじゃ。ねえ、お願い。痛い痛い。お願いお願い、やめろ。お願い。バイバイ。どこに行くん？よいしょよいしょ。どっかに行きました。もしこの配信が終わったらね、何をするのかと言いますと、私はまず部屋を片付けます。で、お風呂に入ります。多分舞ちゃんは寝ます。舞ちゃんはね、家に帰ることを拒んだんですよ、その謎テンションのまま。あれね、今日は、でも私の家にも泊まってほしくないな、あんまり。泊まれる準備ができてないから。まあ、2時間ぐらいしたら帰らせたい所存ですね。うん。2人でお風呂は。お風呂はね、そんなね、2人で入れるようなお風呂ではないんですよ。マイキー帰らなさそうね。でもね、困るね。朝5時とかには帰ってほしいな。うん。え、今日もしかして泊まる気？ん？泊まる気でおる？泊まらん。泊まらん？絶対配置配ってでも家に帰る。あー、もうやめてよ。絶対帰らんじゃろ。帰るよ。バイバイ。ごめんけど、ね。そうだ。おきちゃんの泊まってほしい意欲は、ね、無視して帰る。待って、泊まってほしいわけじゃないんよ。ごめんけど。ただ夜中が危ないけんね。泊まってほしい。朝5時ぐらいに帰れば。やいよ、そんなの。ねえ、配信せんの？するよ。ねえ、する気ある？うん、する。眠たい。眠いんじゃん。多分しないかもしれません。毎日。あの、まいちゃんのファンの方。眠たい。眠。タクシーで帰ってね。やる。あ、配信？絶対やるじゃん。もう寝る準備じゃん。よいしょ。はぁ、あと1分だって、まいちゃん。11時半。なんでカウントダウンしてる人がおるん？いや、だってまいちゃんが配信するって言ったけんやん。ね、この部屋暑くないめっちゃ。暑くないよ。そう、めっちゃ暑いんだけど。うま、うん、マイキュー11時半になりました。配信するの？ん？配信するの？よいしょ。でもね、ちょっとあの配信、あの背景気をつけてね。
これは配信しないかもしれません。まいちゃん44分から、うん、決めてない、決めてない。じゃあもう先説ある。ねえそこでね、立ってこっちで寝て寝るなら、ね、もう暑いんだけど起きちゃうのそのに。なんで私が暑いの？発熱しとるけど。発熱してない、発熱してないよ。でも私確かに着込みすぎとるかも。ちょっと本当はね薄着なんですけど、イチャイチャすな、だってイチャイチャしてるつもりはないんですよ。それが全くうるせえお前ちゃんお眠ですね。私もそろそろ配信終わろうかな。私まで配信して、あ逆にじゃあもしかしたら次は、すいませんねギフト、これタワーが、タワーと花火のタワーかな、ありがとうございます。ちょっと明日お礼しても大丈夫ですか。え何分からするん、するとしたら。決めてない、決めてないけどするの、絶対するしない。じゃあまいちゃんの配信ルームにいようかな。タワー3つほどは本当にありがとうございます。この壇上のままでいいのかな。じゃあちょっと明日読みたいと思いますね。まいちゃんの配信来てね。まあ、配信するならばお邪魔しようかなって思う。するならばだけど、えするの、何そのもう目がガン開きだけど。静かに、分かった。じゃあちょっと壇上読んで終わりたいと思います。よろしいですかね。すいませんねちょっと寝転びながらだったんですけど。許さない。えー、なんで、なんで私が寝転びながら配信するかのまず理由を考えてほしい。本当だったら一人分だったらあの椅子に座ってしたかったんよ、あそこに座ってね。なんで、でもね一人しか座れないのあそこは、片付けてないと。じゃあ壇上を読みます。13位節子長男さん、10位原道さん、11位パチロクさん、10位サトケンさん、9位カズノリさん、8位トニトニチョッパーさん、7位シルクマさん、6位ジェリーさん、5位バンボシさん、4位とりあえずルービーさん、13位からまでの皆さんありがとうございました。そして3位ホフマンさん、2位コバジャさん、1位トットーさんでした。3位から1までの皆さんありがとうございました。タワーも皆さんありがとうございました。またちょっと明日ぐらいにねお礼させてください。ありがとうございました。きびだんごフェスもありがとうございました。バイバーイ、お疲れ様でした。また明日。